はい、皆さんこんにちは。こんにちは。日本全国 MTK チャンネル。イエーイ。ありがとうございます。MTK。はい。皆さんこんにちは。今週も始まりました。JHC がお送りする日本全国 MTK チャンネル。毎回毎回、日本全国の健康経営のプロフェッショナルたちがご出演いただいてですね、健康経営導入のポイントやコツを優しくお伝えするということで、今日は、神奈川県のリージョナルエージェントというかフランチャイズオーナーとして宮城博美さんに、ご出演いただいております。宮城さんこんにちは。こんにちは、よろしくお願いします。ありがとうございます。じゃあ松尾さんよろしくお願いします。はい、宮城さん今日は貴重な時間いただきましてありがとうございます。ありがとうございます。10分少々ですがぜひ楽しんで収録していきたいと思いますのでよろしくお願いいたします。ありがとうございます。では宮城さん、今日宮城さんのために3つご質問を用意させていただきました。はい、心のご準備はよろしいですか？大丈夫です。はい、では早速第1問目、自己紹介と本業の強み、そして宮城さんはリージョナルエージェントとして、ファームを立ち上げていかれるということで、その将来に対する夢とか思いみたいなものを熱くまとめて語っていただきたいと思いますのでお願いいたします。はい、ありがとうございます。新垣博美と申します。 JHC では神奈川県のリージョナルエージェントをさせていただいています。本業は企業研修講師です。私もともと IT 業界の出身でシステムを開発したり、企業さんの業務改善のお手伝いをさせていただいてましたので、その IT の知識を使って今は企業さんの社員のスキルアップのお手伝いをさせていただいてます。どちらかというと働き方改革の方にお役立ちできるという立場でやらせていただいています。で、その JHC 健康経営というキーワードで、今度は健康面での会社に対してのですね、お役立ちということができるということで、私はこのですね、理念に共感いたしまして、で、健康経営、私は学んだことを自分の言葉で伝えることが強みですので、なるほど、多くの企業さんにこの健康経営の価値を知っていただけるような活動が必要だと思い、リージョナルエージェントとして活動させていただいてます。で、神奈川県はですね、結構たくさんの会社がもちろんあるんですけれども、結構県で取り組んでいるものや横浜市で取り組んでいるもの、いろいろ様々あるんですね。はい、だからその中でまだまだそれでも取り組みがなかなかできていないという企業さんが多いという実態もありますので、これから私たちがまずは一つ目のファームを作って、チームを作って活動しておりますけれども、これからファームをもっと増やしてですね、で、神奈川県も広いですから、はい、いろいろな地域に同じリージョナルエージェントにもですね、増えていただいて、で、神奈川県全体を盛り上げるような活動につなげていければと思っています。で、今ですね、一つ目のファームで活動していますけれども、非常に結束力とか信頼関係は強いファームです。で、お互いのですね、ことを思いやるというところが今出ていますので、その思いやる気持ちを企業さんに対しても、ね、お伝えできるような形でやっていければなというふうに思っております。で、そう言ってもですね、私たちの弱点が営業力なので、これから営業力を強化するために、その営業力のある方と組ませていただいて、はい、活動の幅を広げていきたいと思っています。よろしくお願いいたします。素晴らしい、ありがとうございます。ありがとうございます。では2つ目のご質問です。はい、健康経営導入のポイント、コツであればズバリ一言で言うとどんなことでしょう？そうですね、私は今健康経営エキスパートアドバイザーも取得させていただいているんですけれども、はい、健康経営というとハードルを高く思われてしまいがちですね。なので、いや、そんなに気負わずに、まずは従業員の皆さん、それから経営者自身の健康を大事に思うところがスタートということで、そのハードルを低い、そんな高くないですよっていうところからお話しするのがよろしいかと思っています。はい、ありがとうございます。ではいよいよ最後の3つ目の質問です。はい、健康経営導入を迷ってらっしゃる方、経営者の方に一言背中を押してあげられたら幸いです。お願いいたします。もしですね、健康経営というものは価値があると理解はしているんだけれども、導入に迷っているということであれば、それこそ先ほどの、まずはハードル低く
できるところから進めていただくというのがいいのかなと思います。で、経営者の方が自分自身や従業員を大事に思っている気持ちをちゃんと言葉にするところがスタートと思うんですね。なので皆さん従業員の方が健康であってほしいと思ってらっしゃると思うんですけど、じゃあちゃんと言葉にしてますかと。だからいやいや我が社は健康第一で考えます、みんなに元気で活躍してほしいんですという、思いをまずは伝えるところが最初だと思っています。でその延長線上で、じゃあちゃんと皆さんで健康診断を受けましょうねだったりとか、今だったらコロナウイルスの感染対策をすることによってお互いの身を守りましょうだったりとか、それを個人じゃなくて会社の仕組みとしてやってますよっていうことをきちんと伝える、そこからやっていただければそんなに難しいことではないんじゃないかなって思っています。で健康経営の取り組みっていろいろなやり方があると思うんですけれども、経営者だけがやるのではなくて、社員の方からが自らこんな風にしたい、あんな風にしたいと提案できるような雰囲気作りをしていただくのが、最終的には組織としても、であの信頼関係が構築だったり、あるいはあの帰属意識が高まったり、それがひいては離職率の低下につながったりということだと思っていますので、そのようなサポートを私たちもさせていただきますので、勇気を持ってまずは自分の言葉を発信する、そこをお勧めしたいなと思います。素晴らしい。ありがとうございます。ありがとうございます。鈴木さん、はい、お願いいたします。はい、宮城さん、ありがとうございました。ありがとうございます。もうキレキレの宮城節、ありがとうございます。素敵でした。いやいや、社長さんのハートにぐさっと刺さるような気がします。はい、はい、ありがとうございます。はい、では名残惜しいんですが、最後松尾さん、あれで締めましょうか。名残惜しいですが、はい、名残惜しい、あれでいきますか。、はい、あれでいきましょう。では宮城さん、はい、名残惜しいですがお願いいたします。ではいきます。はい、みんなで、みんなで、みんなで楽しく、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 健康系、健康系、はい、楽しい。これやりました。ありがとうございます。ありがとうございました。ありがとうございました。チャンネル登録よろしくお願いします。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。